今日はですね、ポピュラーなというか、夏になる、ね、どんどん出てくるんですけど、コシアキトンボ。ね、こちらがオス。ね。オス。で、こちらがメス。ね。メスの方ね、少し未成熟なんですけど、こうね、オスとの違い。ね。このね、羽のこの先が、ね、メスは黒っぽくて、オスはほぼね、黒くないという。でね、顔も違いますよね。副眼。ね、オスの方がもう、鼻のところがね、もう白い。あんまりね、こういった体色のね、トンボってね、少ないんですけど、あらら。こういったね、体色もね、トンボって少ないんですけどね。で、ちょっとね、横にしてみますね。ね。もう全く横から見ると、オスとメスの体色って違いますよね。もうオスがほら、白と黒の、ね、フォルムでね。あんま本当にこういうはっきりしたね、白黒のトンボってね、少ないですよね。うん。なんか、あと他のトンボと思いつかないな、今。いるかもしれないけど、ちょっと今ちょっと思いつかないです。で、メスはね、こうやって、黄色が入ってる。ね。ちょっとね、未成熟なので、結構ね、色が綺麗ですね。オスもね、こうやって見るとね、もう少し火から照らしてみようかな。ここかな。ちょっと見えにくいね。オスもね、体のとこにね、光が、ちょっと待ってね。体のとこにね、ね、黄色い色がね、入ってるんですね。うん。ちょっと見えにくいかな。あ、これと見えるかな。ね。横にね、一本、二本ぐらい入ってんのかな、黄色い、ね、模様が。これね、白とね、黒のね、フォルムのトンボってね、あんまり思いつかない。でね、このね、コシアキトンボっていうのはね、ね、メスもね、一応なんかちょっと体色が、色は違うけど、ね、ちょっと、ね、色の付き方がちょっと似てますけどね、あのね、腰がね、こう、開いてるように見える。飛んでるときにね、この白いところがね、見えるためにね、この黒いところの腰のところがなんか見えないような感じなので、腰が開いてるように見えるので、腰はキトンボって言うんですよね。ね、本当にこの白と黒っていうのはね、綺麗。こうやって見ると。でもね、これ結構気強いトンボなので、結構大型のトンボとかね、来てもね、気が強いので、結構ね、縄張り争いするんですよね、結構ね。すごいですよね、この小さいのに気強いんですよ、すごくこのトンボは。ね、コシアキトンボ。もう夏しかいないのかな？やっぱり多分これ寒さに弱いと思うんだな。夏が過ぎるともう姿消すので、一気に出てきて、一気にいなくなるトンボですよね。結構、あちこち、池や沼にもね、かなりの数、一気に出てくるんですけど、消えるのも早い方ですよね、このトンボって。これね、オスとメス。ね、どっちもこうね、後ろの羽、ね、後肢って言うんですけど、後ろの羽なので、後ろと書いて、後ろの羽と書いて、後肢。ね、後肢のところね、こうね、こう羽の根元黒いんですよね、こっちも。ね。これが特徴と。まあ、特にオスはね、この白黒が。飛んでるとね、よく見えないんですけどね。ちょっとね、これも今日、オスメスの比較なので。コシアキトンボのオスメス比較でした。じゃあねー。